大事なとこだ。あ、でもナビが出たんで、もうレア役はないと。行くよ。回してみる？いい？やりたいです。で、回すの。いけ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 、トータルケータルゲームでいいから。おー、いった。おー、ケイシローターン。やったー。というわけで、特化ゾーン、とにかく子役を引き続ければ OK っていう。でスタンバイ、まあ、基本的にはこの保留とマスで、上乗せが発生するって感じですね。例えばアンダーの保留だったら、まあ、一番下下段のどれかなんですよね。まあ、こんな感じで。いいよ。これなんだ。グラビティ。グラビティって何？重力。あ、演出が始まった。あ、そういうことか。すみません、これは初めて見たんで分からなかった。上乗せ演出ですね。でかく47ゲーム。おお、いいよいいよ。楽しそうだな、あれやりたい。そう、あれ、まあ、あれが一応目標だね。あそこに持ち込むのが。やろう、2人ともやりましょう。あれやるよ。お、レア役だ。で、あの終了の時は、あの終了のピンチの保留が出てくるんですよね。その時に終了になったら終了っていうね。あ、またグラビティ。おい、だからあのマギカクエストみたいにさ、あの使い魔がいるときに何も引けないとダメみたいなパターンだもん。わかりやすい説明。もう100ゲーム超えた上乗せ。ほらほら、やれるよ。すごいすごい。デンジャーまでまだ初の3桁じゃないですか。あ、でデンジャーの保留がなくなった。もうで、こっからがピンチよ。デンジャー保留が一向きに来ますんで。あ、ナビ出た。 OK。 No problem。 あ、やばい。ここまでか。214ゲームですね。やばい、やばい。でディスクまだあるんで。そうだよね、もう一個あるもんね。これはでかい。まだ75とかな。弱いな、ここは。大丈夫ですよ、ちゃんと当てますから。ちょっとお手洗い行ってくるんで。どうぞどうぞ。頑張って出しといてください。はい、どうぞ。はい、頑張っておきます。ダメだ。あー、やっぱテーマがなかなかいかないか。おー、当たった。愛しさんでも天国取れんのに、この台どうなってんだ。愛しんでもってだ、おかしくない。いやいやいや、君より俺だいぶチャンスもらってますよ。ただちょっとやれてないだけで。いや、この台ダメだ。本日3回目のボーナス。いや、アンジュ待ってよ、しささん帰ってくるまでに、ね、なんかさあ、いい展開にしてさ。まあでも無理だよね。なんで。じゃじゃ、だってそのゲーム数じゃ。いや、わかんないよ、どこで。いや、だからそう、今年のアンジュは違うねみたいな。そうそうそう、でいない間にチェカ投手もしとこう。あ、チャンス目かこれ。あ、うわ、それは2回目のチャンス目。さすがにあるんじゃないですか。まあまあ33パーって3分の1だから、うん、まあだから2回目だからね、3分の1。そんな弱気でどうすんの。いやー、俺意外と66パー引いちゃう気するんだよな。あはは、40っぽいぞ。あ、そこで、あ、強制。さすがにこれはなんか98枚少ないですね。強制よ。
継続した4つまで。やったー、チャンス目から62ゲームやりました。さあ立花、はい、決めてやれ。ボーナス何回目だ。2回目、やっと2回目です。2回目か。452ゲーム。さあ立花、ここは決めないといかないぞ。はい、いくら使ってんだ今。今ですね、23,000です。もう入れないと。先に行くねって言ったんだから、はい、ちゃんと言ってくださいよ、うん、あのね、たるんどるよ二人とも。え、ちょっと待ってよ。たるんどる、いやもう、ね、俺はたるんでないよ。キャルテキャルテ、立ち切れだぞ。出して切れて、出して切れて、天気発達、オロナミン C。 なんでだよ。さっきから USS からも止まってないみたいだけど、何も一回もあのカットインもないです。33杯入れるの得意なんでしょ皆さん。そうだよ。ジャックチェリーでも 6% くらいはあるからね、ワンチャンあるよ、はい、レアク引ければ。レアク、レアク、レアク、レアク。そう、まだある、まだ諦めない。で2人ともボーナス40しかないでしょう。そうなのよ、うん、60誰も出してないっていうのはちょっと弱いよね。弱いね、弱い。あれシーサさんも他40あれば十分なんで。はい、ボーナス1回しか消化してないし。40終わりました。まだ終わってらん。引きすぎだな。まだ終わってらんよ。デフォルトです。なんで。でもこれをこれをバネにしてね。はい、これをバネにして、はい、次の AT につなげるんだよ。わかりました。次のボーナスに。で去年やってたあれはまだやってんのか。ちょっとやってます。あれやってんの。やってるけど全然うまくなりません。ハイパーヨーヨーも始めました。なんか去年あの大きいバネのなんかボヨンボヨンってやつをやって、あこれ趣味なんですって言ってたんですよ。今年もやってるってことで。みんなに上手になって見せたくて。いやでも全然上手にならないの。すごいとこチョイスするなと思って。で、あのハイパーヨーヨーも始めたんだけど、暗闇で光るやつ。おうおうおう、実家に持って帰ってやったらお母さんから禁止令出ました。なんでなんで。あのガラスとか割れそうだから。あれやったんでしょ。危ないって言われて。お母さんにこうやって、おまんら許さんてよ。昭和。青はなかなか来ないね。天国中は割と来るイメージだけど。うーん、青狙ったけどダメだった。せっかく持ちメダルでボーナスまた入れたのに。鏡向いてないんじゃない。ああなんか来た。熱いよ、熱いぞこれ。チャンス目、チャンス目だ。激アツ。それはもらったよ。今日お昼ご飯食べるんだろ。食べます。何食べんの。とろろそばです。とろろそば食べんだろ。はい、もうそれだったら AT ぐらいまでいかんといかんよ。はい、じゃあもうこの流れで AT 取れなかったらかけそばな。いいよ言ったな。うん、私だけゆで太郎でもいい。ゆで太郎でいいんじゃないの。ゆで太郎があのダメなわけじゃないよ。うん、いや、はい、ダメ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 。一人だけゆで太郎行ったら違うの食べるから。そうだな、見とかないみんなが見てる前で。そうだな、分かった。かけそば AT 取れなかったらな。はい、パパラッチ、ね、コロスイストに。はい、オッケー。さあここボーナス続いてますけど、もう一回本人の口から聞きましょうか。はい、そろそろアメリカンドリームに入れます。よし、入れれなかったらかけそばです。でも私はアメリカンドリームにも入れるし、とろろそばも食べます。よし頑張れ。大丈夫です。赤7でも入れられます。もう4回目だもんね。はい、
おい鏡、ちょっと静かすぎるね。そんなかけそば食べたいんか。いや、とろろそばです。60来い、60で。うわー、マジ60。うわ、最悪。なんで40しか来ないよ。すごいね。はい、これでゲーム数なくなりました。ということで2回目のディスクジャッジメントいきます。大事よ、はい、ここでレア役引けば突破ゾーン。もう1回見せてほしい。うん、ナビは出てしまったか。いくぞ、えー、さっきこれが緑だったんですよね、うん、文字がね。あ、そうだそうだ。緑はちょっとチャンスなんですよ、今のは普通。なるほど。なのでちょっとここは弱いけどアメリカンジュリーム。というわけで AT はまだ続きます。まだドリームカムズアゲイン残ってますからね。そうだね。さあ皆さん、はい、調子はいかがですかと言っても見たら分かるんですけれども、はい、ちょっと流れが悪すぎるんで。そうだね、まあ悪いけどね。一回お昼入れますか。はい、ちょっと一回こう気持ちをリセットしてリフレッシュした方がいいかもしれない。食べよう。はい、なんか何するの。何するのないんです。いや一応選んだろ、かけそば。うん、僕はねもう決まってるんで大丈夫ですよ。おにぎりセット。うん、ちょっと待ってよ。なんで俺おにぎりキャラなの。エビフライ生姜焼きセットみたいなのがあったんで、今日の特別ランチみたいな。そんな目で見ますね。え、だって俺別に言ってないよ。で、だったらじゃああんたも弾けなかったらそういう風にしてねとかって言えばいいのにさ、言わないから。お待たせいたしました。生姜焼きのお客様ですね。はい、はい、すいません。すごいゴージャスですね。うん、でもそんな変わんないんだよ。盛りそばのお客様です。盛りそばです。はい、お待たせいたします。あ、美味しそう。盛りそばも美味しそうだね。あんま聞いてないのにこんなの食べれるのがいいよ。さあ、まあお昼もね、はい、食べましたので、ええ、ちょっとここからパチッと目を覚まして気合を入れてちゃんとやれよ。あ、分かってる。盛りそばパワー。今のところ、うん、お昼ご飯の時点でキレポイント一番少ないのアンジュさんらしいですよ。盛り返す、うん、あ、チャンスね。嬉しい、このタイミング。いいね。残り2ゲームでした。まあまあ、うまい。もうちょっと頑張ればね、400ゲーム台に入っていくんで、またディスク獲得のチャンスもあるんだが。てか、アメリカって行ったことあります？急に。いや、なんか見てて思ったけど。え、海外行ったことあんの、あんちゃんは。あります。どこ行ったことあんの。台湾、香港、韓国、うん、フランス、ロンドンかな。フランスとロンドンは何、観光で行ったの。あの美術の勉強で行きました。あの建築物見たりとか、あっちっていっぱいあの博物館とか美術館があるんで、それで行きました。昔、ね、え、美術系の人なんだっけ。あ、さあ、そうです。獲得枚数2232枚で、すげー、一旦終了しまして、ここからドリームカムズアゲインに、はい、うん、突入です。いっちゃいっちゃい、これで行こう。成功率上げてエッジダッシュしろというですね。まあ一応裏モードもあるんですけど、ここは通常のやつで。まあ 50% ちょっとあるんでね。そう、52% とかだったっけ。ここは活かしたいよ。いいんじゃないですか。早速41%。さあどうだ。62%。いや、もう一声。これは大丈夫と思うけどな。 70% 超えた。おーおー、79%。はいはいはい、それは大丈夫なんじゃない。79ならある。
さあ、デッドアライブ。どう？はい、引き戻し。素晴らしい。再びアメリカンドリームでございます。いいよ、いいよ。いいなぁ。よし。これでまた次のディスク獲得にもつながりましたん で一応天井が334ゲームになります。あのドリームカムザゲームの後なので、はいはいはい、向こうはさ AT 入れてちゃんと復活までさせて引き戻してくれて、うん、伸ばしてるわけじゃん出玉を、はい、そんな通常時の人間何すればいいか分かってます？面白いこと言うおやれよ魔を埋めろよこっちで見せ場がないんだったらどこで見せ場作るんだ。まあ別に私は映んなくてもいいって言うんだったらそれはそれでいいんだけど。やだ。じゃあおアンジュクイズ。おお、アンジュクイズ始まった。アンクイズ。私のみんなに見せたことない特技を一つ披露したいと思います。え、まだあんの？はい、あの子音を抜いて喋ることができます。例えばイトシンさんだったらイオインアン、シーサさんだったらいいやん。これで私がこれから喋ってる言葉を何て言ってるか当ててください。ああ確かにアンジュクイズになってんだ。じゃあまず第一問。デデン。あーあうえいうい、あいあ全然わかんねえよ。あーあー AT 入らんな。あ、惜しい惜しい。あーあーうあーうですよ。あーうあーあーうえいうい、あいあー。いや難しいっていうかもう初めて聞くフレーズだから全く想像ができない。じゃあこれはちょっとレベルが高かったということで、うん、ちなみに今のはあー早く AT 打ちたいなって言ってました。あーなるほど。あーあーうえいうい、あいあー。そう惜しかった。あとはね、じゃあ第2問ででちょっとレベルを落とします。はい、イオイン、お前、あえうお。イトシン、お前、お前足短けえぞちょっと待って、もうすげえ悪口じゃん、急にいやいや、そっいやいや、おかしいおかしい。え、これシーサさんの心の声じゃない？イトシン、お前、ハゲてるな。ハゲてるよ悪口じゃねえかよ、悪口じゃねえかよ、お前ふざけんじゃないよ。悪口じゃない、本当のこと。違う違う、ハゲてるよじゃない、薄毛だねにしなさいよ。うえあえすげえな変換スピードがじゃあ審査さんにも出してあげようかな。あ、すねちゃうからね、うん、俺のはないのかってなっちゃうから。じゃあ審査クイズダダン。ちょっと待って、大事なとこ、あ、いる、大事なとこでくだらないことして。さあ、獲得枚数2340枚で、終了になります。ここまでです、最初の AP は。小さクイズは？小さクイズ。はい。ねでん。いきますよ。いいあん。おんおあ。あいえいえい。あるんえお。長いな。小ささん、本当は。お、すごいね。エロいところあるんでしょ。そんなこと言ってません。あるんですか？そう聞こえただけ。じゃあヒント。小ささん、本当はの次は、やばいです。シーサさん本当はやばい経歴あるんでしょ。惜しい惜しい、あるんでしょ。合ってる合ってるよ、すごい。シーサさんね、これ得意だ、このアンジュクイズ。あらあらあら、おおおお、引き戻し。いや、あのこれがエリートのの青バージョン、鉄板対決です。あ、対決ってやつか。ではボーナスの可能性もあるんですよね。あー、そっかそっか。まあ、引き戻しあったらいよいよ設定的にもちょっと期待が持てそうですけどね、はい、ボーナスでしたね。ドリームカムザーゲームの後割と早いゲームと選ばれていることも多いので、まあその恩恵は授かったかなと。さあ、僕は今日2回目のボーナスになります。でね、赤棚でも、まあ、やれるっていうね、お二人との格の違いちょっとここでね見せたいと思います。さっきの答えだけどね、シーサさん、本当はやばい性癖あるんでしょが答えでした。あー、なるほど。自分で言いたくなかったから答えなかっただけ。え、分かってたのそういうことだろうなと思ったよ。あー、そうなんだ、すごいね、すごいね。もう
う早いタイミングで自力でボーナス引いてどうにかしないと。ニャンジュはいつまで経っても引かねえな。夜投げなんて人の悪口言いながら追加投資してんの。いや悪口じゃない、事実じゃん。本当にアンジュは引かねえなって事実じゃないですか。あの人あと2ゲームで終わりですけど、うん、大丈夫ですか。いやもう格の違いって言ってたから、まあ、100ゲームとか行くんじゃないですか。むしろだって俺ら40ゲームしかやってなくてさ、60ゲームで入んないってことは格下ってことになるよ。格の違いって何。60ゲーム消化しただろうが、消化ゲームと枚数が違うんだよそちらさんとは。いやいやいや違う違う、60ゲームあって入れられるんだから。20ゲームも多くもらってんのに。何を求めてんの。 AT だよ。でも本当に展開ないとこれ私たち帰れないぞ。まだ時間がある、頑張ろう。流れが悪いからって言ってお昼食べたんだから、うん、お昼食べたからには、はい、ね、リフレッシュしても前半戦の嫌な流れは忘れなさい。忘れます。今座ったんだ。そう、じゃあ仕切り直して行ってみよう、うん、あんさん、うん、はい、ということでですね、今日はこちらのヘイエリートサラリーマン鏡を打っていきたいと思います。私は初打ちですので、どんな展開になるのか今からとっても楽しみです。頑張ります。はは棒読みやってみな、仕切り直しだよ。いやいや違う違う、すごいなと思って、演技派。いやー僕はね、天井まっしぐらですよ。今いくつですか。今704ゲーム。本当にふざけんなよ。ボソッとボソッとふざけんなよって。何冷静に。いやー僕はね、しれっとね、アンジュと俺は天井まっしぐらだなこれ。いや一緒にしないでよ、まだまだ大丈夫。いやいやもうだって400のゾーン抜けたらもうほぼそうだって。またどっかデブリ来て入れるよ。HT お、ダブルオスワン。お、え、行ったの。行ってる。あ、行ったんだ。決めるぞ、300超えたところ。こういうところでボーナス持ってこれたらね、非常にありがたいですから、うん、そうですよ。ゾーン抜け来ない。カットインがラスト。怖いなぁ。ゲッ、あるかと思ったな、2個止まったし。ひとしさんがそろそろかな。今928。あ、もうちょいで前兆が始まりそうな感じですね、はい、もうそのあたりから AT にぶち込む準備を。もうイメージはもう作ってありますから。もう始まってますからね、分かってますよ。分かってる、はい、分かってる。本当にほら、いやそっくりそのままお返しするよ。うん、まあ見とけよ、うん、だからどうせ俺の背中追ってくるんだから。分かった。アンジュも。さあ皆さんお待たせいたしました、いよいよ愛しさんのターンがやってきます。そう、天井なんで必ずボーナスが、当たるは当たるよ。うん、愛しさん言いました、ここで AT 入れるんだと。入れますよ。そこから俺のターンが始まるんだと。始まりますよ。というわけで今回は愛しさんが主役になりますので、皆さんぜひ愛しさんの AT 楽しんでいただきたいと思います。はい、ご注目ください。966ゲームの C ではなかった総投資が44,000円、出したらいいんですよ。力揃えちゃおう。はい、赤7。もう40でスルーはいらないですよ。 OK、 分かってますよ。頼めます。はい、上がる。相変わらずスイカだけは1位だな。はい、下段。下段だ。はい、ですね。それで、そうか、どうしたんですよ。一等身、一等身、一等身、一等身。違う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 、一等身じゃないのよ。八等身だから。八等身。そこは引っかかるんだ。八等身は漏れすぎたの。おお、フィールドが来たよ。レアクいらんよ、そこは。レアクだ。でもチャンス目でもいい。チャンス目でもいい。
チャンスめだ。33番今日ね3回目です。もう確率考えたらいけますよ、ね、そうなんですよ。3回引けば取れますから。はい、あおらおら、次おそれはもらった、これはあるだろう。オッケー、はい、おらお待たせしました。私が男見せました。ただから言ったじゃん。いや僕は分かってました。ええ、おい立花大丈夫か。おい大丈夫。おい立花もう偉そうなこと言います。アンジュは自分のケツは自分で受けますよ。お拭いてもらおうじゃねえか。はい、吹かせんなよ俺らに。